5時5分に、リベンデルファームを出発しました。去年に比べて、2時間半ぐらい、早いです。体調としては、ちょっと足を使ってここまでちょっと時間を短縮してきたということもあって、なんかリベンデルファームで食事をもらって一気に食べたらちょっと気持ち悪くなってきてしまったので、しばらくはゆっくり歩きながら、体調を整えていきたいと思います。あとリベンデルファームでは、ウェアの着替えをしました。汗かきながら走ってきたので、トマトさんに猛烈に寒くなってしまって、やっぱり汗をかくっていうのはやばいことなんだなというのが、よくわかります。気温は0度ぐらいで全然寒くないんですけれども、風がある分ちょっと体感温度としては冷えてきたかなという感じです。日が沈んで、だいぶ暗くなってきて、今6時20分です。去年は今ぐらいの時間にリベンデルファームに着いたんですけれども、今日はリベンデルファームを出てから1時間15分、GPS で、6キロぐらい、リベンデルファームから進みました。だいたい時速4キロぐらいですね。リベンデルファームを出た時は、ちょっとお腹が気持ち悪くて吐きが出たりしたんですが、だいぶ食べたものが吸収されたみたいで、気持ち悪さはちょっとずつ、解消しています。少しずつ水を飲んで、完全に回復したらいいなと思います。まで、ユーコン川と、タキーニ川、ずっと川を歩いてきましたけれども、ここから、山に入っていきます。今、午後8時で、 GPS でだいたい49キロぐらい来ています。気温もだいぶ下がってきて、だいぶじゃないですね、昼間よりは下がって、今マイナス2度です。今、時間が8時20分、気温がマイナス5度、50キロ地点にやってきました。でこちらは、前回、テレビ放送でもありましたけれども、眠いって言いながら、なんとかふらふらと歩いてきて、こうやってビバークをして、靴下が凍っちゃいましたっていう事件があった場所です。でここで、去年は時間が11時半過ぎぐらいだったと思うんですけれども、それよりも、3時間半ぐらい、早く到着したということになります。で、ここ、前回串田さんとルナッチが、最後に、応援に来てくれたポイントです。密かに串田さんが来てるんじゃないかと思って期待してたんですけれども、串田さんは来ていませんでした。今日結構疲れてはいるんですけれども、去年に比べれば、余裕しゃくしゃくと言っていいような状態かなと思います。このまま立ち止まらずに先に進みたいと思います。今の、平らになっている場所でお休みしていく人が多いみたいですが、もうちょっと先に進んでみようかなと思います。できれば、ドッグブレイブレイクまで、一気に逃げてしまえば一番いいんですけれども、ちょっとどうなるかなというところですね。今日は空がすごくよく晴れていて、もしオーロラが出たらいいなというふうには思うんですが、オーロラを見ることはできるでしょうか。
前回テント張って、焚き火をしたところですね。前回はここで、午前4時ぐらいから焚き火をして、靴を乾かそうと思って余計に凍らせてしまったと。で、まあこう出発したのが、確か午前10時ぐらいですから、今11時ぐらいなんで、もう前回よりも11時間前にいるような状況になっています。はい、懐かしい場所です。今そこで、2人キャンプの準備をしてましたけれど、まあ、ちょうどあの辺、まあスペースがあるっていうのもそうなんですが、焚き火をやりやすい、小さい枝がついてる木がいっぱいあるんですね、この辺。なんで僕も前回は、靴を乾かそうかなって思った時に、この場所を選びました。空すごい星空です。だけどオーロラは全然出ていません。残念。午前12時を回りまして、ホワイトホースから歩いた距離が、64キロちょいになりました。で、あと8キロか9キロぐらいで前回リタイアした地点に着くので、まあ、とりあえずそこまで行こうかなと思っています。で、僕よりも、先行している選手たちもなんか、まあ、夜は、まあ、深夜から朝にかけて寝るっていうのが一般的みたいで、なんかだいぶテントを張って寝てる人を、追い越した感じになっています。眠くはないので、まあ、行けるところまで行っちゃおうかなっていう感じです。夕方、少し並走になった選手から今夜はどこまで行くつもりなんだって聞かれたときに、ドッグレイクまでスルーだというふうに言ったら、リスペクトって言われました。変態にリスペクトされちゃいました。まあ、実際、ドッグレイクまで行けるかどうかはちょっと分かりませんが、もし行ったとすると、今いるところから23キロか24キロあるので、まあ、完全に朝になってから到着という形になるかと思います。それと気温はここに来てだいぶ冷え込んできてマイナス12度になっています。まあ、去年から比べれば全然暖かいですけれども、まあ、今回のホワイトホースサイズの中ではまあまあ寒い方かなっていう感じです。そこそこ鮮やかなやつがいっぱい出てますけれど、映像で映るでしょうか。ちょっと淡い感じになっちゃったかな。